ベルギーグランプリで見事に10位入賞を果たしたアルファタウリ角田裕毅。マシンは飛ぶように速く、終始快適だったと語っていた角田裕毅ですが、それでも1ポイントか2ポイントしか獲得できないという厳しい現実がありますよね。その状況でコンスト9位のアルファロメオとは6ポイント差もあるので、彼らに追いつき追い越すためには今シーズンの残りのレースでの角田裕毅とリカルド2人の活躍が絶対条件とも言えるでしょう。 F1 のポイントシステムはこうなっています。仮にアルファロメオが今後ノーポイントだとしても6ポイント差がいかに大きいかがわかりますよ。同じホンダのパワーユニットを搭載しているレッドブルが一つのグランプリで40ポイントも50ポイントも獲得しているのが切ないです。ベルギーグランプリでは雨が予想されていた中、角田裕毅のドライセッティングが当たったことも幸いしましたが、今後完全なドライコンディションとなるレースで同じような戦闘力を発揮できるかどうかの保証はありません。それを考えると、今後のレースでは角田裕毅とリカルドは戦力を分け、ギャンブルにかけることも必要になると感じています。今回、角田裕毅とは対照的にマシーンにペースがなく、渋滞の中で苦戦したと語ったリカルドですが、レース中のラップタイムはどうだったのでしょうか。これがリカルドの全ラップタイムです。角田裕毅のタイヤ戦略はミディアム、ソフトで、リカルドはソフトスタートで、その後ミディアムとつないでいました。リカルドは5周目に早々とソフトからミディアムに変え、その後16周で再びミディアムで計22周走っています。ベストタイムは25周目の1分50秒994でした。ちなみに全体のベストタイムを比較すると、リカルドが15から16番目、角田裕毅に至ってはノリスに次いで下から2番目だったので、レースで重要なのはベストタイムではなく、いかに安定して速いラップタイムを維持できるか、渋滞に巻き込まれずクリーンエアで走れるかが重要と言えます。今回のリカルドは多くの周回でハーズのマグヌッセンとヒュルケンベルグのすぐ後ろの DRS 圏内を走っていました。実に全44周のレースの半分となる計22周を他のマシーンの DRS 圏内でレースをしていました。ラップタイム自体はタイヤ戦略が違うものの、目の前が開けた状態のリカルドは角田裕毅と遜色ないタイムをマークしており、むしろリカルドの方が速かったと言えます。しかし角田裕毅との大きな違いは、目の前のマシンを少ないチャンスで抜けたかどうかです。今回の角田裕毅はオールージュ、ラディオンの脱出スピードが異常に速く、その先のケメルストレートエンドでも後ろのマシーンに抜かれることなくレースをしています。逆にノリスやサインツ、アルボン、ガスリーをそこでオーバーテイクしていました。つまり細かなセッティングは違うにせよ、同じマシーンに乗るリカルドも彼の強みであるハードブレーキングを活かせばハースの2台をかわせたのではないでしょうか。そこが今回の2人の大きな違いと言えます。これだけを見ると個人的にはかつてのデフリースと同じだと感じました。中団、下位で戦う以上、その状況から抜け出す必要があります。F2 とフォーミュラ E のチャンピオンだったデフリースに対し、求められていたミッションはとてつもなく大きかったと思います。しかし、F1 で8勝を挙げてきたリカルドに対する期待、ミッションはその比ではないと感じます。サマーブレイク明けのオランダとイタリアの2連戦は、リカルドにとっては非常に重要な2連戦ではないでしょうか。百戦錬磨で陽気なリカルドが、最下位チームのアルファタオリで期待されているのは、どんなことだと思いますか？今回のベルギーグランプリでは、リカルドの角田裕毅に対する見方が変わったかもしれませんね。そんな中、レッドブルのクリスチャン・ホーナーがこう語りました。ダニエルには、今から年末までの間にフォームを失っていないことを証明するチャンスがある。ダニエルがこのシートに復帰したのは、今後5年間アルファタウリのドライバーでいたいという長期的な願望があるからではない。彼はそれが競争力のあるシートに戻るための最短ルートだと考えている。アルファタウリのドライバーたちがレッドブルの潜在的な候補としてそこに配属されたのは明らかであり、ダニエルもそのことをよく理解している。それが彼の目標だ。しかしそれは2025年まではないだろう。
さらにヘルムート・マルコは角田裕樹の名前を出し、こう語っています。我々には次のレースでどこまでやれるかを証明できるダニエルという機関車がいる。彼が角田を倒さなければならないのは明らかだ。あくまで個人的なイメージですが、この2人のコメントからはリカルドを応援しているように感じてしまいました。2人はペレスのシートを狙っていますが、そのペレスには2024年までの契約があり、さらに少しずつ調子を取り戻し、ベルギーグランプリでワンツーフィニッシュを成し遂げたことで、レッドブルの首脳陣も一安心しているはずです。一時はアストンマーティンのアロンソがドライバーズランキングで接近していましたが、ここ数戦は彼らがポイントを奪い合っており、今では40ポイントという大差がついています。つまり、今シーズンのペレスのランキングには何もなければ安泰と言えるでしょう。そうなると巨額なスポンサーマネーを持ち込んでいるペレスをレッドブルが切る理由は何もないため、2024年までの契約は守られると思います。ペレスの契約ではセカンドチームのアルファタオリでドライブすることもないと思います。どちらにせよ、ペレスとレッドブルの2025年以降の契約はないと思うので、今後も公認ドライバーの噂が絶えないでしょう。そのペレスの後任としてノリスやピアストリ、さらにはヒュルケンベルグの名前も噂されており、今後もいろんな名前が出てくると思います。育成外のデフリースの起用に失敗したことで、ヘルムート・マルコの立場がなくなったようにも感じられます。今でも育成外のドライバーを獲得しようと動いているヘルムート・マルコと、リカルドの復活を望んでいるクリスチャン・ホーナーの間で、角田裕樹はどのような立ち位置にいるのでしょうか。負けた方がシートを喪失する可能性が高いアルファタオリのチーム内バトルですが、リカルドを含めクビアト、ガスリー、アルボン、そして育成外のペレスはレッドブルのマシンでレースをしています。さらにリアム・ローソンですらフリー走行でレッドブルのマシンを走らせています。その状況でアルファタオリで3年経験を積んだ角田裕樹だけがレッドブルのマシンに乗れない理由はないと思うので、彼には文句なしでその資格があるということを今後証明してほしいです。F1 で8勝を挙げてきたリカルドを舐めてはいけないと同時に、成長著しい角田裕樹も舐めてはいけません。角田裕樹としては今回のような走りを続け、他チームから声がかかるようになってほしいです。もしレッドブルが角田裕樹を除外するのであれば、現実的にローレンス・ストロールさんに評価されるのがベストかもしれませんね。クリスチャン・ホーナーのコメントを聞いていると、やはり角田裕樹を避けているように感じるのは、私だけでしょうか。今できることはサマーブレイク明けに目の色を変えて挑んでくるリカルドを圧倒し続けることだけですね。それでは次回のクレアの衝撃をお楽しみに。起立、レイ、まったねー。